ポケモンパペット劇場パペモン。ゼニガメってさ、トレーナーと旅したことある？うん、すっごい可愛がってくれて楽しかったよね。私もすっごいすっごい可愛がってもらえて、もう大好きだったのよね。わかる。でさ、まああれじゃない、そういう大好きなトレーナーさんなんだしさ、あーなんかしてあげたいって思っちゃうわけよ。うん、そりゃね、私みたいに可愛いポケモンと一緒に旅できるっていうのも十分の恩返しだと思うんだけど、バトルで頑張ったり、あーそっちもあるんだけど、なんかほらそういうしんどいのじゃなくてね、あー例えばなんかちょっと毛でも抜いてマフラーにするとか。あ、いいね。いや痛いしやんないし、あーなんかないかなって。あ、ゼニガメ、あんたお世話になったトレーナーさん背中に乗せてどっかいいとこ連れてくとかできないの？え、海の底のなんとか城で飲めや歌えや前踊りみたいなの。いや、トレーナーさん溺れちゃう。ちょ、あんた。え、はい。あんたなんかすごい歌詞とかピッピとかに変身していい歌歌うとかできるでしょ。いや、歌まで真似できるかどうか。あ、進化だよ。は？ミミロルってさ、本当に懐いてるトレーナーさんのためにしか進化しないんでしょ。まあ、うん。だって逆に誰でも彼でもホイホイ進化って、そのトレーナーさんと一緒にいるときに進化するのが一番気持ちが伝わるんじゃないかな。あ、それが一番のプレゼントだよ。そうね。いや、そうなんだけど、そしたらまたバトルで頼りにされちゃってバンバン使われて逃げって。いや、そうじゃないのよ、そういうのじゃないのよ。もっとのんびりまったり愛されたいのよ。もうわかんないかな、わがまま。あ、どっち、どっちが今わがままって言った？え、違う違う、僕じゃないよ。ちょっと